ともうサブ駐車場なんで、こっちはもうブースのまんまになるんですよ。場所的にはいいとこなんですけど。はい、YouTube めちゃ見てます。ありがとうございます。じじいさんね。相当この間ね、この間会うて、途中僕帽子なくなったけん取りに帰ったんや。富士山。